ある町にタケルという男の子がいましたある日タケルはお母さんからクッキーをもらいましたタケル遊んできなさいお腹がすいたらこれを食べなさいねタケルはクッキーを見ました大きくて丸くて甘い香りがしますやったーおいしそうあとで食べよタケルはクッキーをポケットにしまい 公園で出かけました。そして、ベンチに座っている女の子を見つけました。女の子は元気がなく、手でお腹を押さえています。タケルは声をかけました。どうしたの女の子は小さな声で言いました。お腹が空いて、何も食べてないの。タケルはポケットのクッキーを思い出しました。 でもその時、小さな男の子も近づいてきましたまだ4歳くらいの子ですその子もお腹を押さえてお腹すいたとつぶやきましたたけるはポケットを触りながら考えましたクッキーは1つしかない僕もお腹がすいてるでもたけるはクッキーを2つに割りました はい、どうぞたけるは女の子に半分を渡しましたうわあありがとう女の子はゆっくり食べましたたけるはもう半分を小さな男の子に渡しました男の子はにっこり笑って言いましたおいしいありがとう女の子も男の子も嬉しそうにクッキーを食べていますその笑顔を見て、 タケルも笑顔になりました。優しい気持ちでいっぱいになり、お腹が空いていたことも忘れてしまいました。タケル君は偉いね。私だったら一人で全部食べてるかな。え冗談だよ。 今日の日本語はどうだったそれじゃ、みんな、バイバイ,バイ,バイ